先日の試合のハイライトです。コロナの影響でリモートマッチが続いていましたが、サポーターの前での初のホーム戦。しかし12分、名古屋のシュートが静岡ゴールを襲います。28分、8番西山のスローインから佐山、藤原とつなぎ、最後は三輪玲奈がドリブルで仕掛け、クロスボール。ここは惜しくも合いません。33分、今度は名古屋が右サイドを生かし、最後は31番立花が狙います。3分後の36分、名古屋はコーナーキックからニアサイドに走り込んだ10番三浦桃が頭で合わせて先制。エンド変わって後半開始早々、前半同様に名古屋ペースで試合を支配されていきます。最後は11番加藤桃のシュートはサイドネット。続く62分、左へサイドチェンジした名古屋はドリブルで運び、クロスボール。スルッと抜けたボールを一度はクリアするも、1点目同様ニアで頭で決められて0対2。その10分後、72分、途中出場17番藤田桃香のドリブルが名古屋守備陣を切り裂き、最後は佐山。ここは名古屋ゴールキーパーが好セーブ。一旦はクリアしますが、このボールをこの試合のウーマンオーザマッチ山田優衣が拾い、再び組み立てます。風間八宏テクニカルアドバイザーから学んだ止めて蹴る、丁寧に回し、ここから塩沢のクロスボール、佐山が頭で流し、平野浅見、そして再び佐山。ここまで1点が遠かった静岡でしたが、78分、左サイドの攻防から中央に入り、10番平野浅見がドリブルで仕掛け、まだ持つまだ持つ、そして途中出場城下千夏、ここは名古屋からブロック。このセカンドボールを再び拾い、細かいパス回しから、これも途中出場高島、あーやーねー、これで1点を返します。サポーターの前で何としても同点に追いつきたい静岡 SSU 忘れジーナは、最後10番平野、これはゴールキーパー正面、そしてここで試合終了のホイッスル、1対2。ご覧のように暫定順位となっています。次節の対戦カードです。引き続きご視聴応援よろしくお願いします。